2023年10月9日秋のお馬のマッサージ講習会が開催されました。今回の生徒さんの参加目的は馬の気持ちいいポイントの探り方を学ぶこと。乗馬レッスンで騎乗した馬たちに手入れだけでなく体のこりをほぐして楽にしてあげたいという思いから参加されました。そこでマッサージをさせてもらえる関係の作り方と手入れや馬走の時に馬が触られ慣れている部位が対象のホップ編と馬本位で馬と意思疎通を図れるように自分を整える方法を習得する馬呼吸マッサージを受講されました。馬を気持ちよくしてあげることができるようになると乗馬クラブの回遊馬のように不特定多数の人に騎乗されていてもこの人は自分を気持ちよくできる人だと馬が認知してくれるようになるのでその馬とより強い信頼関係を築くことができます。ホップ編の先生はロン。初めてお馬のリラックスマッサージ講習会に参加される方はまずホップ編で馬にマッサージをさせてもらえる関係の作り方から練習します。馬がこの人は自分を気持ちよくしてくれると理解すると体に触られることに対する緊張感警戒心が弱まっていくのでやがては人の手に体を委ねてくれるようになります。自分を気持ちよくすることができる人だと信頼してもらえるともっとマッサージして次はここをしてとリクエストを出すようになります。今回の講習会が講師場のロンと生徒さんにとってどのような時間になったのか動画で様子を観察して感じてみてくださいね。はじめに触れ方のポイントを馬体図に書き込んだらいよいよ実践です。早速ロン先生の指導。馬とつながった感覚を体感しながら馬とのつながり方のコツを掴んでいきます。ロンがうとうとし始めました。いい感じ。気持ちいい時に口もぐもぐと力加減が気に入らなかったとかポイントがずれたのかロンが熱血指導馬に急変です。でもだいぶコツがつかめてきたようです。力加減をリクエストするロン。ちょうどいい加減が続いていると うとうとし始めました。コツをつかんだ生徒さんにマッサージをしてもらって気持ちいいロンが羨ましいプッチ。後でやってもらおうね。午後からは馬呼吸マッサージ、馬と自分の波長を合わせる練習から始めます。講師はベテラン指導馬のラック。ところが広いベテラン指導馬のはずが時々鬼教官に変身。力加減や位置が気に入らないと厳しい指導が入ります。無事に花丸をもらえました。今日ここで得得したことを普段通われている乗馬クラブの馬たちに役立ててくださいね。実は以前から馬呼吸マッサージを受講した方から講師の方に騎乗前にしてあげたら普段よりも馬が思うように動いてくれたという報告がちょくちょく届くそうです。今回の生徒さんからも愛馬で苦戦していた駆け足がふわーふわーと楽にできました、嬉しかったですという報告があったそうです。残りの時間は
そんな感想をくださった生徒さんがコツをつかみ、論と心を通わせていく様子をじっくりご覧ください。